カムスターマヤです。今回のレッスンはとってもという単語のフィリピン語の言い方です。最近はいろんな人にとっても何々、とてもはどうやってフィリピン語で言うのかをということをいっぱい質問されてたので、今回の動画でお答えさせていただきたいなと思っています。では始めます。あとはいつものように単語の紹介からいきたいと思います。これすべて前回のレッスンで習ったことがあるので思い出してくれたらいいなと思っています。はい、では始めます。マサラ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 ップは美味しいです。はい、いいですか？マサラップです。はい、次はパニット。パニット。パニットはブサイクです。あまり言わない方がいいです。パニットです。ブサイクです。で、パニットの反対はマガンダです。マガンダ。マガンダです。はい、次はムラ。ムラ。ムラというのは安いです。値段が安いです。ムラです。ムラの反対はマハルです。マハル。マハル。マハルです。いいですか？はい、次はマリイット。マリイット。マリイットは小さいです。小さいです。で、マリイットの反対はマラキです。マラキ。マラキです。大きいという意味です。いいですか？はい、次はマサヤ。マサヤ。マサヤは嬉しいという意味です。マサヤです。で、マサヤの反対はマロコッです。マロコッ。マロンコッ。マロコッです。はい、次はタヒミク。タヒミク。タヒミクというのは静かです。おとなしいです。いいですか？はい、タヒミクの反対はマイガイです。マイガイ。マイガイ。マイガイです。マイガイ。はい、最後になりますが、次はマイニットです。マイニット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 の反対はマラミグです。マラミグです。マラミグ。マラミグは冷たい、あるいは涼しい、あるいは涼しいじゃないです。寒いっていう意味です。はい、寒いです。いいですか？今回習った形容詞全部覚えてますか？では、それを使ってとっても何々を作ってみましょう。はい。この言葉です。最初は。マルンコット。マルンコットは悲しいって意味ですね。ほとんどのフィリピン語の形容詞はマで始まってるんですよ。例えば、マルンコット、マサヤ、マですね。マリエット、マリエット、と、マラキ、マです。マサラです。マです。ほとんどマで始まってるんですよ。はい。では、このマサヤをとってもマサヤにしましょう。とってもマサヤ。とってもっていうのはナパカっていいんですよ。ナパカです。ナパカは副詞ですね。ナパカ、とってもっていう意味です。本当はいろんなとってもの言い方があるんですけど、これが一番簡単だと思うので、これを紹介します。いいですか？はい、マサヤです。マサヤ。まずは、このマを消します。このマを消します。マサヤは形容詞ですね。このマを消すと、サヤになるんです。サヤはの名詞です。名詞です。サヤ名詞、マサヤは形容詞です。アジェクティブです。だから最初はマを消します。で、サヤです。マがなくても言葉です。いいですか？で、マを消してナパカに変えます。で、ナパカサヤになるんじゃないですか。ナパカサヤっていうのはとても嬉しいって意味になるんですよ。簡単ですね。マを消してナパカを入れ替えます。ナパカサヤはとても幸せ、とてもマサヤ、とても嬉しいって意味です。はい、もう一ついきますよ。例えばマサラップです。マサラップは美味しいんですよね。これもマで始まってます。で、このマを消しましょう。サラップになります。サラップも言葉です。いいですか？サラップは味っていうのもあるし、美味しさっていうのもあるんですよ。はい。で、マを消してナパカを入れます。ナパカサラップ。ナパカサラップ。ナパカサラップはとても美味しいって意味になるんですよ。いいですか？あと、もう一回。最後です。最後。はい。
これにします。マラキです。マラキ。で、マラキのマを消しましょう。ラキです。ラキは大きさって意味です。マラキは大きいです。いいですか？マを消してナパカを入れます。置きます。つけます。つけますね。はい。で、ナパカラキになります。ナパカラキというのは、ナパカラキというのは、とっても大きいって意味です。わかりましたか？はい。でも、すべての形容詞はこのルールに従っているわけではないです。もう日本語でも例外って多いんじゃないですか。フィリピン語にも例外というのがとっても多いんです。たくさんです。だからフィリピン語はとっても大変な、勉強するのにとっても大変だと思ってます。私もフィリピン語ちょっと嫌いだったからですね。はい。例えば、モラとかマハルっていう形容詞があったんですね。さっき紹介したとき。マハルは高い、expensive。で、ムラはチップ、安いですね。これを見てください。これもマですね。でもマを消すとハルということしか残らないんです。このハルというのは意味がないんですよ。ハルという言葉がないんです。だから消してはダメです。わかりましたか？だからマハルのままです。マハルです。で、ナパカをつけます。で、ナパカマハルになります。ナパカマハルというのはとても高いんです。ナパカハルはないです。わかりましたか？これは覚えるしかないです。他の方法がありません。覚えるしかないです。で、次、ムラです。これはマーじゃないんですね。ムーです。このムラもマハルと同じルールです。何も消さずに、消ずにナパカをつけるだけです。ナパカムラというのはとても安いって意味です。わかりましたか？では最後、マガンダの反対どこでしたっけ？マガンダの反対はパニッですね。これもマーじゃなくてパーです。わかりましたか？パーなので何も消しません。で、ナパカをつけるだけ。で、ナパカパニっていうのはとってもブサイクって意味です。わかりましたか？さっき習った形容詞をとっても何々に作ってみましょう。はい、いいですか？ナパカを使ってですね。はい。マサラ、消して、ナパカサラです。ナパカサラ。わかりましたか？ナパカサラ。次はマガンダ。とてもマガンダにするとナパカガンダです。わかりましたか？はい、次はマハルです。さっきは言いましたよね。マハルの時は何も消ずにナパカをつけるだけです。ナパカマハル、とても高いって意味です。いいですか？はい、次はマラキ、大きいです。で、これもマで始まってます。これは例外じゃないので、マを消しましょう。マを消して、ナパカにチェンジです。ナパカラキというのはとても大きいです。ナパカラキです。いいですか？はい、最後の2つ。3枚です。はい、マサヤもマを消します。ナパカにチェンジです。ナパカサヤはとっても嬉しいです。私みたいに。はい。で、次は、以外、うるさいです。これも、を消します。ナパカ以外です。いいですか？以外はうるささです。騒ぎって意味です。で、ナパカ以外というのはとってもうるさいです。いいですか？はい。で、以外の反対、タヒミックです。これはじゃないんですよね。タです。タなので、そのままつけます。ナパカを。ナパカタヒミックです。ナパカタヒミックというのはとっても静かです。いいですか？はい、最後はマイネットでも今はもうマラビンですね。もう秋だから。はい、マイネットです。
これもまを消します。で、napakaに change。napaka-init。napaka-init。napaka-init っていうのはとても暑いです。いいですか？青カバーしないとわからないです。napaka-init です。わかりましたか？今日のレッスンはちょっとややこしいだと思うんですけど、よくわかりましたか？すいませんですが、今日の声がちょっとダメです。なぜかというと風邪をひいています。いいですか？質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントボックスに書いてください。時間があればぜひ返事させていただきます。では、バイバイします。ありがとうございます。